住吉、これが左側です。東京メトロ半蔵門線はお乗り換えです。The next station is 住吉 The doors on the Please change the ticket at 東京メトロ半蔵門line。次は西大島、これ口は右側です。
急行の接続をいたします。足の練習にお待ちください。また終点もたれたので、この電車は先の到着となります。ご乗車になりませんのでご注意ください。大島終点です。3番線は東京湾の電車です。ご乗車になりませんのでご注意ください。関越停車元の待機です。発車まで2分くらいお待ちください。お待たせしました。4番線、ドアが閉まります。ドアから離れてお待ちください。なんでここが終点なの？山瀬までがまもなく出発します。またがドアが閉まります。ご注意ください。ドアが閉まります。The doors on the left side will open. 次は船堀。お出口は左側です。The next station is 船堀 S17. The doors